こんにちは、シャチパンです。今回は視聴者の方からも質問が多いテレビの選び方について解説します。テレビってお店に行ってみてもみんな綺麗だし、なんか違いもよくわからなくて選ぶのが難しいんですよね。でもね、ちゃんと違いはあるんです。この動画を見ていただけますと、高いテレビと安いテレビは何が違うのか、どの項目を見て選べばいいのか、自分には何が合っているのか分かるようになっていますので、ぜひ参考にしてみてください。それじゃあやっていきましょう。まずは1つ目、画面サイズを決めましょう。画面サイズの決め方は、視聴距離をどれくらい確保できるかで目安がだいたい決まります。多くの YouTube 動画やネット記事では、テレビの高さの 1.5 倍、つまりはこのように説明しているところが多くありますが、これは 4K 解像度を持つコンテンツの場合であって、地デジなどの低解像度のコンテンツもご覧になられるのであれば、この2倍となります。それくらいの距離を取らないと、地デジの場合は画像の粗やノイズが気になってしまうからです。テレビを買う人で地デジを全く見ないという方は少ないかと思いますので、こちらで試算した方が良いでしょう。こうして言っちゃうとコメントで、アップコンバートで解像度が 4K となるんだから問題ないだろうといったツッコミが入ることがありますが、アップコンバートで 4K 解像度になるなんてことはありません。元々の画像で髪の毛が潰れて見えないのであれば、アップコンバートして髪の毛が増えるなんてことはなく、元々の情報量以上のものは作り出すことができないんです。じゃあ各社がアピールしているアップコンバートって一体何なのってなるかと思いますが、映像を上手に 4K に引き伸ばす処理のことです。斜め線が滑らかになったり、ボケた輪郭を強調してシャキッとした絵にしたりはしますが、解像度が元々のコンテンツ以上に上がることはなく、解像感が上がります。解像感とは、解像度が上がったかのように見える、感じるといった感覚的な指標です。そうじゃないと 4K 放送と地デジが同じくらいきめ細やかな映像となるはずですが、実際には全然そうなっていないことが誰が見ても明らかですよね。解像度と解像感、似ている言葉でも意味は全然違うので、ここらの言葉選び一つとってもその人が映像分野に長けているかどうか分かります。地デジの解像度は 4K 放送の4分の1以下です。アップコンバートで 4K 解像度になるなんて店員がいたら、残念ながら映像の知識はあまり参考にできないなと思って差し支えないでしょう。さて、視聴距離からサイズ目安がつきましたら、設置スペースに問題ないかを確認しましょう。すでにあるテレビボードを使いたいのであれば、幅や奥行きに問題ないか、サウンドバーが置けるか、他の家具との干渉やバランスも考えると良いでしょう。サイズの目安がつきましたら、次に有機 EL か液晶かを選びましょう。一般的な画質の違いは、黒の表現は有機 EL が、白の表現は液晶が得意とされていますが、コントラストや視野角、映り込み、残像、輝度ムラ、ハロは有機 EL が優れており、総合的な画質は有機 EL が上とされています。これは最近出てきたミニ LED の液晶テレビであっても同じ傾向です。色の表現に関しては、2023年10月にノーベル化学賞を取った量子ドット技術を採用しているかが重要で、色の良さは後ほど詳しく触れますが、モデルグレードによります。ただ、量子ドットを搭載した同士のモデルでは、これも有機 EL に軍配が上がります。一方、有機 EL の明確な弱点は、高価なことと原理上焼き付きの問題があること、明るさが液晶に及ばないシーンがあることです。焼き付きはこちらの動画でも紹介した通り、2019年からのパネルでは構造変更によりめったなことでは焼き付かなくなりました。明るさは画面の明るい領域面積に応じて明るさを調整する ABL 機能があるため、全白のような映像だと著しく暗くなります。これは全面光らせてしまうと熱くなり焼き付くリスクが高まるため、
明るさを絞っているからです。実際にこのような映像があるかないかは置いておいて、有機 EL テレビが液晶よりも暗いと言われるゆえんでもあります。なお、電気代については有機 EL と液晶ではそう大きくは変わりません。寿命に関しても同様です。このような違いがありますが、事前に今買うとしたら有機 EL テレビ、液晶テレビどちらを買いますかという題材でアンケートを取ったところ、結果はこのようになり、ミニ LED を含む液晶テレビが圧倒的でした。昨年のアンケートでは有機 EL も善戦していましたが、ミニ LED の登場でまた液晶の人気が高まりつつあるようですね。さて、ここまで決めたら次にモデルグレードについて考えてみましょう。テレビは価格によって明確に性能が変わる家電です。お金を気にしなければ迷わず最上位モデルですが、そんな人はなかなか少ないので、いくつかの性能は妥協せざるを得ません。ここでは妥協する要素はどんなものがあるかを紹介します。テレビには大きく分けて最上位、上位、中位、下位モデルが存在します。例えば明るさで言えば最上位のミニ LED が1700ニト、有機 EL でも今年1500ニトまで出るものが登場しました。上位モデルでは液晶1000ニト、有機 EL が800ニト程度、中位クラスの液晶が500ニト、下位モデルとなると300ニト付近でしょうか。つまり最上位モデルは下位モデルより5倍以上明るい表現ができるということです。画面が明るすぎても目が痛くなると思うかもしれませんが、明るさの表現で重要なところはそこではありません。ここでいう明るさの表現とは、画面全体を明るくすることではなく、例えば宝石や金属のキラッと光るきらめきや水面の反射など、ピンポイントを明るく表現することで映像に迫力とリアリティが出ます。色表現の良さは有機 EL で量子ドットを採用している通称 QD-OLED が最も良く、次に量子ドットを採用した液晶テレビであるミニ LED が続きます。そして高輝度の色のりには課題がありつつも、一般的な有機 EL はこの位置でしょうか。それから青色 LED に緑、赤の蛍光体を組み合わせた高炎色性の液晶テレビ。蛍光を光らせ白色光を作り、これをバックライトに使用しています。量子ドットの登場でお株を奪われましたが、上位モデルなどに使われているでしょうか。最後に一般的な LED 照明などにも使われている青色 LED に黄色蛍光体を組み合わせた安価な液晶テレビ。中位から下位モデルに使われることが多いです。それぞれの特性はシャチパンの実測でおよそこんな感じ。色表現が優れているものは赤、緑、青が鋭く立ち上がり、混色が少ないことが特徴です。これは赤、緑、青の絵の具を使って絵を描くとしたら、混色して薄い色の絵の具を使うよりも原色を使って描いた方が色のメリハリを効かせることができるのと同じです。なお、シャチパンチャンネルを登録している賢明な視聴者さんの中には、なぜ QD-OLED が一番いいのかと疑問に思った人もいるかもしれません。少し解説しておきましょう。それは構造上カラーフィルターを通していないからです。QD-OLED は青色有機層からの青色光を量子ドットが受け、赤、緑に光り、そして青はそのまま素通りで青色光を使っています。これがそのまま画素となります。一方、ミニ LED の量子ドットは青色 LED から赤、緑、青を作るところは同じですが、この段階では全てが混ざった白色光です。
この状態からカラーフィルターを通して画素を赤、緑、青に光らせています。このカラーフィルターの特性は、例えば青だけ抜き出そうとしても、このようにそこだけを抜き出すという特性を作るのが難しいため、わずかに緑なども混色してしまいます。それは測定データにも現れており、青が理論値からわずかにずれていることからも明らかです。よって色の表現という意味では QD-OLED の方が素性は良いでしょう。量子ドットさえ搭載されていれば色の実力は変わらないと勘違いされている方が多くいますが、そんなことはないので注意してください。それ以外で着目すべき項目は、倍速パネルと液晶であれば LED の部分駆動の有無、そして表面加工です。倍速パネルは動きの速いスポーツ映像でもガタつきやボケを軽減し、スムーズに映し出します。注意モデルまで対応しているイメージです。それから部分駆動、これは映像の明るい部分と暗いエリアを分けて細かく光らせる制御のことです。これがあることにより、明暗のメリハリをつけることができ、コントラストの高い映像を楽しめます。画質もこだわりたいならば、個人的には必須の機能です。メーカーによっては上位モデルしか対応していないケースもあります。パネルの表面加工にはグレアとハーフグレアがあります。反射が鏡のように映るのがグレア、ボケているのがハーフグレアです。黒のツヤが出るので、画質重視の方はグレア、くっきりとした映り込みを嫌うのであればハーフグレアという選択となります。有機 EL の最上位は画質優先のグレアパネルが多いですが、それ以外の上位モデルまではメーカーによりけりで混在、中以下はハーフグレアとなります。なおサウンドについては画質の要素に比べると優先度は落ちます。パネルのアップデートはできませんが、サウンドは後からサウンドバーなどで強化ができるからです。さて、各社のモデルグレード傾向はおおむねこのような印象です。自分にとって何を優先したいか、何を諦めるかで決めると良いでしょう。さて、ここまで候補が絞れましたら、最後にメーカー選びです。各メーカーの特徴を説明しているととても時間が足りませんので、ここではざっくり紹介します。ソニーは人気が高く、画質に定評があります。ただ、他社よりやや価格が高め。録画機能はオートチャプターもつかず弱いです。絵作りは色鮮やかで輪郭くっきりめな傾向です。パナソニックはプラズマテレビ時代から自発光こそ最高画質と謳っているだけあり、同じく自発光ディスプレイである有機 EL にかなりの力を入れています。画質にも定評があります。絵作りは脚色少なく忠実性重視、リアル思考です。ただし有機 EL に力を入れている分、液晶テレビがやや見劣りします。レグザは録画機能が強く、特に地デジ6チャンネル丸ごと録画するタイムシフトマシンは、その便利さから根強いファンも多く、地デジをご覧になられる方から支持を得ています。絵作りは鮮やかとリアルの中間、バランス型なイメージです。シャープは液晶テレビに長年力を入れていましたが、最近有機 EL にも力を入れつつあります。他社と比較して特徴があまりないですが、その分価格が安めに設定されていることが多いです。液晶テレビの絵作りは明暗くっきりというよりは、暗部を持ち上げたやや白っぽいテイスト。有機は色鮮やかな作りです。ハイセンス LG は他社をしのぐ圧倒的なコスパが武器です。特にハイセンスの液晶テレビ、それからパネルメーカーでもある LG の有機 EL テレビのコスパは高く感じます。他社よりも数万円安いでしょう。
また自社にしっかり開発部門があるので、開発を丸ごと外注するような商社と比べて信頼性が高く、日本での実績も多くあります。各メーカーの液晶テレビ、有機 EL テレビの評判や特徴については毎年動画を出していますので、もしご興味があれば概要欄から参考にしてみてください。最後に注意事項として保証についても少し触れておきます。よくたった2年で壊れた、もうこのメーカーのものは買わんと言っている方を口コミで見かけますが、テレビは部品点数も多く故障の多い家電で、それはどのメーカーであっても同じです。そんなことを言っていると、どのメーカーも買えなくなってしまうかもしれません。もしものためにも延長保証はつけておいた方が良いでしょう。特に心臓部であるパネルが故障してしまうと、保証なしでは10万円近くかかってしまうことも多くあり、買い替えた方がマシというケースも珍しくありません。延長保証をつけるかつけないかは購入者自身が決めることですが、特に高額なテレビを購入した際は検討してみても良いかなと思います。それでは今回はこの辺で、次回の動画でまたお会いしましょう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また見てくださいね。また見てね。